よいしょ。ちょっと休憩。もう釣れました。あ、そうです。はい。最初朝6時過ぎに1匹、6時半頃かな、1匹自分としては大きいの釣れたんですね。その後なんかこんなちっちゃいヤマメみたいなでも釣れたからよかった。あの人はもうベテランさんで、はい、十何匹釣ったって、すごいよ。はい、じゃあすいません。